車をされている車は急いで川から出てください。用水は駅から入りますので現在大田川に入っていますおよび周辺の皆さんにお知らせいたします。こちらは国土交通省大木場出張所です。洪水が予想されますので、まもなく放水路の支援水線